はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。キララファンタジア、始めていきましょう。今回はご覧の通りエトアリア冒険譚前編ですね。リゼ教官の秘密特訓の細かいとこをちょっと回収していきたいと思います。まあ、細かいとこって、まあ、収集クエストですね。まず、ステージ1。の収集クエストですね。ココアで行きましょう。早速使う。見せてやるです。アズニャン。行きます。アズニャン。オッケー。この時のために練習したんですから。行きます。なかなかスピーディーですね、この使い方だと。集中しないで大丈夫なの？いやー、私たちの力、味わいなさい。誰だろう。おお、なんかすごい。これも集団攻撃だ。勝ててよかったわ。おっと、ランク上がりました。ココアだよ。ラビットハウスでバイトしてるんだ。よろしくね。ちょっといいですか？ああ、ありがとうございます。そうですね。回収を忘れてました。回収しに行きましょう。楽しまなきゃね。これからもよろしく。お金がね、結構ないとね。辛いね。まさかこっちでも学園生活部の活動ができるなんてな。石とお金ですね、大事なのは。さあ、収集続きをやりましょう。言葉。シーズン1は可愛い妹たちのためなら何だってやる覚悟があるよ。何だってか。さあ、再び風属性ですね。今度は涼風青葉を行きましょう。さあ、行くか。やってやるです。やばい。動きが鈍いぜ。うわー、消滅したアズニャン。アズニャン結構弱いね。大丈夫？これで元気になるか。真面目にやりなさい。もうかな。結構強い。これは使わず。
もうスーカセアオバ投入するしかないじゃん。いよいよ、大丈夫？これでいいね。あ、しまった、回復する相手を忘れた。クリアするだけ精一杯でレベル上げられないな。うわ、すごいアイテムの数。これはなかなかいいですね。ハゼニャンのそのラビットハウスでバイトしてるんだ。よろしくね。ハゼニャンの守りの弱さだけなんとかなればな。さあ、ここはですね、結構まだ残ってます。パーティーを変えていきます。月組ですね。月組ってなんか宝塚みたいだけど、彼女行ってみましょう。何のアヤだろう。ボーナス属性をつきますね。このボーナス属性も大事かな。藤川さん、ステア魔法の、さーっと、彼女も集団魔法か。やっぱ集団魔法いいですね。クラクラします。こっち来るな。うん、はまらなかったか。一発で倒した。気を受け損ねちゃった。おっと、ちょっとやばい。藤川さん、回復系しとりは入れた方がいいな。まだか。藤川さん交代させたいが。やめて、プレッシャーに弱いんだから。やってみるわ。オッケー、さあこれで。そのなんだ、ゲストキャラというか援護のキャラの目的はもちろん援護キャラ強いっていうのもあるんですが、そのヒットポイントが死にかけのキャラを、キャラってその順番が来ないと変えられないんですが、順番が来なくてもこういうゲストキャラ、援護のキャラと入れ替えられるっていうことで、無用な死を防いで、こういうふうにクリアランクを達成した時にコンプリートができるっていうメリットは実は大きいですね。私はチノです。さあどんどんレベルが上がっていきます。メリーナイトメア行ってみましょう。あ、足ひれが歩きにくい。いろんなキャラ使ってみるのは楽しいですね。ただ強いのを目指すんじゃなくて。いろんな薬を混ぜてみたよ。オッケー。はい、うわ、キル。こういう風に
あー倒された。よし殴ろう。このまま行っちゃいましょう。あと気絶状態を陥らせるって結構大事ですね。耳がガンガンする。よし覚悟しろ。今日の企画テーマよっと。マジか。アホガード。ダメージあまり与えられなかった。やっぱ彼女の藤川の方がさんの方がいいですよね。さて、マジか。オーダー入りました。もう一度使っちゃいましょう。いいメロディー降りてきたよ。敵の数減らしたいですよね。全滅できないと仮にしても1体しか倒せなかったと思いきや、おっと2人消滅。ハズニャン登場。お、なるほど、金属製のハズニャンとは違うんですね攻撃が。2人倒されちゃいました。ちょっと残念。コーヒー以外にも安心する匂いが増え、ちょっと手伝ってほしい。おお、グッジョブ。なかなかやりますな。ちょっと超級をクリアするにはちょっとなんか難所がありますよね。ちょっと急がば回れということで。言葉の際、私はチノです。喫茶店ラビット。これよりレッスンさんの訓練終了。結果を報告する。隠し通路やりますか。まるで今度は赤と不思議なパーティーですね。ちょっと扱いに困るな。まあこれでいけるか。で水の強力なメンバーを入れましょう。シマリンを。行ってくるよ。生きて帰るよ。受けて立ちます。赤か3人と、まあうわなんか嫌だな。もう早めから行くしかないな、これ。もう痛い目見ろ。いった。覚悟はできてますか。痛いです。フラッシュかけてます。痛いです。はい、こう花山倒しとかやられてしまった。近づいたらぶちよ。暴力反対。よし殴ろう。やっぱ一気に超えてきた。行ったった。みんなで力を合わせましょう。つい民生権力。おはようございます。回復ですね。もう島に投入するしかないやん。出たな怪人め。行くぞ。寄るなアホ。よっしゃ。うわ殺せとは藤藤これっぴーやだな。全員まとめて刀の錆にしてやるぜ。シマリン、すごいものを召喚してきたな。わ
ハーペコーチーはシャシワリン。これは効くはず。一体残った。よし、覚悟しろ。今日の部活テーマ。よっ。単独攻撃ですからね。それよりダメージ与えられる。5300与えてもダメか。倒されました。オッケー。なんとか勝てたっていう感じですね。超級は厳しいな。まるで歴戦の戦士のようなオーラだな。上級でこれだからな。言葉の最後にサーをつけろ。超級だと。リゼ招待。どうも任務の報告というのがあるみたいですね。さあシュガーが戻ってきた。あ、どうもどうも。そうか。これに？なんだと。そうか。あ、なんの。あ。そう。いやだからなんでしょうねこのゴーレムの正体というのは。おっとイベント限定コールチケットっていうのが手に入ったみたい。リーゼ正体出発するぞ。おっとまだなんかストーリーが続いてるみたいですね。コールチケット後で片付けましょう。さあキララとリゼが。ああ。ぬいぐるみ意外と可愛いとこがあるんだよな。いや愚痴キーツちゃうやろ。そうか。あのさ。気になること。さっきのゴーレムと被るのかな。確かそうだな。お、二人が。お、またコールチケットもらえるやん。いいね、イベント限定コールチケット。まだ後日談が続きます。なんか知ってんのかな？コルクは。ゴーレムにはちょっと戦いたい派ですね、うん、あーなるほど。へえ。材質かなんか特別な武器でも作れるんかな。行商も危険になる。悟りは危険。あ、皇帝。ああ、またコールチケットもらえた。リーゼ招待出発するぞ。あ、この先はないみたいですね。これより戦闘訓練に入るぞ。リーゼ、これで前世、前世これより戦闘訓練に入るぞ。前章の、すみません、前半のすごくいいねストーリーは全部終わりかな。あとは収集するのみ。クエストキー、キーお、アイスココアも150たっぷり、召喚しましょうか。朝は鍵の手入れをして、あとはチケットってどれだろう。チケットを使えるって言ってるけど何の話かな。
解放されるのがまだあの後っていう可能性はありますよね。塩川くるみ沢とアズニャンですね。やってみるか。あまりこの人頼りにならないけど。開きますよ。お、海子だ。ニューゲームから続きますね。おっと、庄司彩。あれ？さっきいたな。星沢あずにゃん。夕式の日向緑。Aチャンネル優子。ステア魔法から村上さんですね。からずっとあの音楽の人村上さんって呼んでないよな。さあ星を以上確定。うん、これ星が来るぞ。わさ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 です。さあ何が来るんだ。ん、うん、アギリじゃない、アギリじゃない、ヤスだ。ヤスだ、星が来た。神シーナ、魔法使いです。皆さんに締め切りを守らせる魔法があれば便利なんですが。まあリーナー格ですよね、ステラの魔法の。みんなを守る正義の騎士、この私ヤスナにお任せあれ。槍でも鉄砲でも何でも持ってこい。本当に持ってこられるのはちょっと。槍を持っていく。やりました。久しぶりにあのいい仕事しましたね。おはようございます。今日も頑張りましょう。いや、やっぱ星5引くとやっぱりドキドキしますね。強化素材も集めたい。スタチューもね。まあでもやっぱりストーリーです。ストーリーというか、これより戦闘訓練に。まるで歴戦の戦士のようなオーラだな。これ可愛い妹たちのためなら何だってやる覚悟。あとこやっぱり力差があるんでね、属性ごとに。風属性がやっぱり強いよな。張り切っていきます。底上げ測っていかなきゃいけません。木のあぎりって何だったっけ。そこで。大丈夫、これで元気。これはナイス、ナイスつながり。私も体を張らないと。体張ってほしい。本気の力見せてやるです。できます。
しい。まずにゃ。セバ先生、頑張ろう。ふざけたらどうなるか分かっていますね。おっと、一体残ったところがあれだったという。あー、倒された。全員まとめて刀の錆にしてやるぜ。よっと。さあ、まとめて一体だけ残ったかと思ったら、クゼバシ先生、使いましょう。使わない手段はないですからね。使い切った方がいい。礼儀がなっていません。ちゃんと前練習しましょう。しない。ふざけたらどうなるか分かっていますね。まあ、スキルダウンになっちゃうのもどうかなと思うんですけどね。終わったわね。一応もう一度挑戦します。わ、大丈夫かな。これではアズニャンが弱いんで早めに手当てしとかないといけないですね。私も体を張らないと。この流れでアズニャンにつなげて、うん、決めてもらう。これは強者の威厳が。まだですね。ほら、キャーですね。アズニャンがやれ始めている。手加減しませんよ。オッケー。大丈夫。アズニャンを回復させときましょう。そこで。そんな。一体なったらなるべくもう GK 倒した方がいいですね。スキルなど無駄遣いせずに。さあ、いい形でと思ったアズニャン倒された。コピー。礼儀がなっていません。ちゃんと前へ移動しましょう。しない。ふざけたらどうなるか分かっていますね。終わったわね。挑戦はしませんね。のためなら何だってやる覚悟があるよ。ちょっといいですか。おお、グッジョブ。なかなかやりますな。配信のすすめ。今が私は八神子17か。キャラクターデザインをやってるんだ。これより私はチノです。喫茶店ラビットハウスのマスターの孫です。言葉まるで歴戦の戦士のようなオーラだ。これ倒しにくい。これシーズン3のはなかなか難しいですね。喫茶店
分断されちゃうからな、能力が。やっぱ同じ属性で行けた方が楽だし。ミオ行きましょう。バレンタインモードミオです。みんな私にフォローミー。受けて立ちます。いろんな薬を混ぜてみたよ。えいや、気を受け損ねちゃった。不安そう。覚悟はできてますか。痛いよ。これならいけるっしょ。船山と行こう。全力で行きますよ。ちょっと早いかな。私とよさこいしませんか。3、1、3、1、3、1、2、さあ、こう強制的に交代です。かかってこい。ちょっと時間かかった。ピュアピュア必殺。なんだっけ。わっ、囲まれてる。オッケー、倒しました。危ないところでした。勝ったよ。コーヒー以外にも安心する匂いが増えてきたんです。商店街行くか。商店街の前にトレーニングかな。すみません。おお、グッジョブ。なかなかやりますな。作っちゃうんですよね、鍛えるにせよ。クエストキー銀をいただいた。そういえば銀のクエストが遊べるんですよね。クエストキーに関してはですね、曜日クエスト、例えば進化素材で上級だったら、銀の人がプレイできますからね。銀、うん、なるほどな。ちょっと思考を変えていこう。よーしよしよしよし。
これをこうして、あーして、こうだ！よっしゃ！全力でいきますよ！私とよさこいしませんか？3、1、3、1、3、1、2、3、はい！はい！君の面に関しては1個残しておいた方がいいかもしれないですね。その方がはるかに場面を楽に進められる。一時攻撃してその星を稼ぐことから始めないといけない。その間にダメージ食らっちゃうから、ここでようやくあのスキル使えるわけですから。ちょっとこれはもったいない。10万超えましたね。ということは、一人の人間の限界突破をしたいです。そうですね、今のでやっぱり目指さないとね。この月属性の弱さっていうのが見えましたからね。やっぱ努力は大切だよね。彼女もあげられるのか。しかしお金が足りない。お金が足りないんですよね。鍛冶屋に気持ちのいい朝だな。それ武器売却したらどうなるんだろう。まあもはやこの辺の星さん武器っていらんよな。お金になるのか。お金になるところでさっきのキャラを強化していけばいいってことか。